今日コーディネーターをさせていただきます川本と申します。よろしくお願いします。僕自身はですね、実はデザインとは全く無縁なんですけども、東京大学大学院に行ってて、日立に就職をしたっていう普通のサラリーマンやってました。でも、2012年にですね、起業をして、今はですね、地域創生ということをテーマにいろんな活動をさせてもらってます。2022年、今年の4月からなんですけども、総務省の地域力創造アドバイザーっていうのにも、なってます。今日ね、この企画をなんでさせてもらったかという経緯なんですけども、僕自身やはり NFT 勉強したい、そして NFT を活用してその地方創生やっていきたいって思って、和志さん助けてって言ってたらですね、じゃあこういう企画もあるからっていうので、なんかこう穴吹き の先生とご紹介いただいたりとかして、この場が設けられたという形になります。実は僕のラブコールで形になったと言ってもすいません、ご迷惑をおかけしたんですけども、本当そんな形でできた企画になります。そしてデザイナーの和志さんです。ちょっと自己紹介軽くしてもらってもいいですか。デザイナーの藤井和志と言います。今はですね、グラフィックデザイン と、コラージュアートっていう分野と NFT っていう分野で活動してます。もともと穴吹専門学校に通っていて、そこから卒業してすぐグラフィックデザインの関係の会社に入って、会社員としてグラフィックデザインの仕事をしながらいろんなことに挑戦し始めて、今独立して、こういういろいろやってるっていう状況です。もともとね、さっきお伝えした高くないんですかね。そうですね、制作者さんが 0.03 イーサー、12,000円で出品します。で、 A さんが1万円で買います。ただ今度は A さんがそれを60万円で出品します。そしたら D さんは60万円出してでも欲しいって言って買うっていう、こういう流れが、その間には多分もっとやり取りがあるんですけども、簡単に言うとそういった流れがあってですね、そこでもうどんどん値段が上がっていくっていう感じですね。この制作者が実際に売ったら、その後次の人に転売されて、この人が値をつけたら、その値に対してなんかだんだん価格が上がっていくみたいな仕掛け。そうですね。それで、じゃあそのお金は誰に入るのって話になるんですけども、二次販売って言われてるものなので、買った人が売った、その売った価格の数パーセントが入る、何パーセント取れるかは0から10まで設定できるんですけども、 10% 最高で 10% 入ってくるので、例えばさっきの、これでこの図で言ったら40万円で買われたら、制作者さんにはその 10% の4万円が入ります。で、売った A さんにはその 10% を差し引いた価格がどっそり入りますっていう仕組みですね。なるほどね。だから二次流通すればするほど制作者さんにはちょっとずつ入ってくるので利益が、その二次流通に成功した人みたいにはがっつりは入らないけども、常に入ってくるっていう、ね、この人が、もちろん一番儲かりはするけど、この人のおかげでブランド価値が上がっていくから、クリエイターの人にはちょっとだけどお金が入ってくる。でもさっき和志さんの点数覚えてますか。5555体、つまり5555体分の二次流通が起きたら、結構プロジェクトオーナーに対しては結構入りますよね。そうですね、1個1万円しか入らなくても5000万円になるっていう計算になるので、単純に考えると、二次流通ってなったらもう 一次流通でまず1万円ぐらいの近い価格にでいくので、そこからもっと価値が上がれば上がるほど、もうその点数も多いので入ってくるものも大きくなってくるっていう仕組みですね。これ儲かるよとかっていう話ではなくてですね、皆さんにそういう部分で捉えてほしくなくて、どちらかというとクリエイターが自分の好きなものとか自分の表現でもともとなかなか食っていくのが難しかったけど、それをなんか食っていけるような中で
そうですね。そんな感じしますよね。そうですね。一つの、まあ、仕事として成り立ってくる形ではあるんですけども、うん、やっぱりその社会の仕組みと同じで、一人でできることと会社でできることとの大きさに違いがあって、5000枚も一人で作れないし、でみんなで作ったら売り上げはみんなで分けるから、全てが入ってくるわけじゃないっていう、ちょっとまあすごく儲かるからっていう、うん、そうなんですね、ものではない。ではないですよね。だけど、まあ後でも出てきますけども、やっぱりこのアートというかこのデザイン自体がみんなが欲しいって思えるような、それこそ作りにしていったりとか、なんか欲しいと思われるような、なんかこう後の、ね、仕掛けですよね。 そうですね、そういうところが大事になってくるっていうことですよね、うん。